ゆいちゃんを動かせる。え、これポチ。チャコ、私は。そうだ、私は死んでしまってるんだ。冗談言うね、ゆいちゃん。でもなんで私は死んだんだっけ。あの場所へ戻れば何かを思い出すかもしれない。山へ行こう。春に私の声はもう届かないみたい。手紙を残そう。山だな。一番最初の花火を見た日のあの山に戻れってことだな。ふにゃ。ポチだ。お、ポチもハルちゃんについてるか。あ、ポチ。来るのか。チャコ来るのか。よし。よし。チャコ、私はあの日、あの夕方。私はもう私もう一度山へ行くよ。なんで死んだのか思い出さなくちゃ。チャコ、ハルをお願いね。よし。行ってきます。山は遠いか。なんだよ、ふざけんじゃねえよ。あ、ね、なんか落ちてんぜ。小石、誰がいるってんだよ。お、これは案外町へ飛び出るのも悪くはない。お地蔵さん何枚か持ってるな。でも今地形や、まだ先にあるはずだ。こんなところで死んでたまるか。今最高のジョークな。皮肉効いてる。散れ。10円。散ってしまえ。出てこなければ。ああ言ってる。この街並み見たことあるぞ。でも地図は見れないんだな。ああ、行ってら、ほら。そこにいるの分かってます。いる場所さえ分かったら、どうにだって、ん？ここは、あ、これ山近いぜ？そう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 。おろろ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 。怖いね。そう、こっちをまっすぐに行くと、あ、なんか、ふわっとけ、赤さん？あざとし。ここまっすぐ行くと、ひとまずさすがに、そうだな。10円をお供えしておいて、あれ？ワープすればいい話では？セーブは完了。あ、ワープはできないっぽい。お、カシャだぜ、おい！ヒューフー！危ない危ない。また10円か？ 10 円。ここ行くと、ゆいちゃん家に差し掛かる。あ、手紙読める！私のお家。あれ？何か落ちてる。春からの手紙だ。春は私を探しているんだ。でも、まずはあの日、私に何が起こったのか思い出さなくちゃ。
自分家なのにな。行きます。そう、この長いストロークを越えるとすぐ山です。案外近いな。その道中何が起こるのか。そう、この看板を越え、おいランナー、あぶね、こわ。一緒に走ってくれるの。おいおい、ぶえランナー、こえー、おいおいおい、どんだけついてくんの。あ、消えた。自然消滅だ。どうにかなったな。はぁ、あ、ぜいぜいになるまで走ってた。やつらの体力半端ねえな。電柱を越えて、そう、階段ありますんで。こっからだぜ。何か落ちてるけど、重要なもんではないだろう。10円玉。よーし。セーブ。さあ、こっからだぞ。なんかね、謎の顔が出てきて即死するんだよ。前までここ行ってたら、近づいたらね。山だ。こっちな。あ、そうそうそう。そう、あの日の夕方。私はチャコを連れてこの道を進んだ。あれ？でもなんで私は山へ向かったのだろう。ハルを助けないといけなかったはず。ん？それからどうしたんだっけ。ハルとお別れするのが嫌で。なんでクロは。私はなんだっけ。ハル、メモが落ちてる。いつの間に？これユイからの手紙？どうしてこんなところに？え？何だこれ？おお。ああ、ジョインジョイン言ってるけど、あ、ハルちゃん。一軒、うわ、ゴインゴイン言ってる。何ここ。何が起きたの。そうだ、私ユイからの手紙を見つけて。ここはどこだろう。ユイの手紙があった場所へ戻らないと。かあ、きついね。まずはここから出なきゃ。やってやろうじゃない。ここがどこであろうと関係ないもん、もはや。生きるか死ぬか、ただそれだけのこと。ほんとどこだろう。工場、商店街。あ、これ遠いぜ、相当遠いぜこれ。え？ほんとどこだここ。あ、林だったり公園だったり。え？え？隣町？広くない？ああ。な、何？あ、出てた！夜回りでもいたやつだ。懐かしいなお前。あ、にゃ、よっ！あ、や、うわあ！なんかそいつの後ろ落ちてんぜ。ただ、前に進めってことだよな、今は。はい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 。よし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 、右か？右だな。危ない。よしよし。巻いた？そんなわけないよな。
夜回りでもあった工場。あったあったあった。うわ懐かしい。どっち行く？右行くか。こ同じ工場じゃないだろうな。いやそれあるぞ。メコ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 言ってるけど、あー待ち構えてる。消えた？消えただと。降りた。相変わらずチカチカしてる。ん？なんか落ちてる。同じところっぽいな。夜回りとコンテナ。おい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 、おお、もっと強いのいるじゃん。これなんかこれ持ってどうにか。な、怖いな。ギュピギュピ言ってる。この板持ってさ、なんかすんの。なんか坂が、滑り良さそうな坂があったらこれで。ん？落ちて、どっか使えない？これ板持ってまいりました。どっか引っ掛けれないかな。ドックンドックン行って。おいおい、やめてくれやめてくれ。ああこれ板捨てるしかないのかな。めめめめめのの、ブワー。あれこっち探索できるんじゃね。あやっぱり、え、石ころかよ、石ころかよ。もうあいつ出なくなってんな。うじょろうじょろしてるやつだとするならば、少しは探索できるのではないか。まずは階段登るまでは同じか、工程として。こっから左、いや右に行って、そうまっすぐ行ってみようぜ。板何だったんだろうマジ。ん？おーおーおおお、赤ちゃん、ギュピギュピー、こわめめめめそう、あし、よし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 、抜けれてた抜けれてた抜けれてた、抜けれました。ちくわがあるな。こっち俺ちゃう、そっち、いや左。うわー、またギュビギュビが戻ってきてるんじゃないかな。あ出た、このこっから入れるんだよ確か。ミニカ、赤くてかっこいい小さな車のおもちゃ。この車が大きかったらユイをすぐに助けに行けるのにな。そうね、誰が運転するかさておきとして、これ同じ工場だな本当に。隣町って前作の夜回りの世界10円か。平気でギュビギュビ言ってるからな。板まっすぐ持って歩くもんだと僕は。ああ、なんだこの工場。板持つでしょ、板ここに置いとくんだよ。で多分渡った。よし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 、これで持っていけ持っていけ持っていけ、よしいいよ、素晴らしい。あー素晴らしいねこれ、威嚇してきてんな。板持ってきました。これ重要なところに差し掛かってきたんじゃないか。置いたりする。あ来た、橋になった。でっかくなったことないか一瞬で。んー、廃自動車、え隠れることはできるんだが、どうする、階段登るわけ。一応これそうだよ、車、あ通り、あやばい、貨車だ。一回通らすか、ほら来いよ、ウィー、次やります。10円か、あ出た。何がしたいんだお前、消えるよな。あお地蔵さんだ、よかった。よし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 、やっとセーブができました。長かった、100年ぶりに見た気分だよ。こっち行ってみるか。何か、ん、うわぁ、貨車ともども乗り越えなければ。あったぶね、あっ、あぁ引かれるところだったね。うわぁ、げっげっ、えっ、あぁ、しつこくない。あ消えた、よかった、危ねえ。
どうする？あっ、土、土、よし、行こう。ガッガッ、やべ、よし、よし、よし、なんだ、なんか落ちてるか。はい、あー、もう、あ、またなんだよ今度。あー、来てる。そう、そうよ、小柄な頭見えてるけどな。石が投げられた音がしたけど、今誰かがいる。石が放られたような気がしたんだが、いないよね、はるちゃんな。ん？あれ小石だよな、さっき拾えなかったやつだ。あ、やっぱ小石だ。はい、誰かが投げてくれた、助けてくれた。おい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 、嘘だ。あ、消えた。ギュピギュピ言ってんの分かってんだよ、ブロリーみたいによ、ギュピ。あー、こわ。え、ここ赤ちゃんまでいいの。ちょ、待てよ待てよ待てよ。あー、あー、もう取れない。よし、グッス。あんな小ぶりな体してヒャンヒャン言ってんの分かってんよ。あ、もうそれ絶対取れねえ、それ絶対取れねえ。めめめめめめめ、あー、てんよ、お前ね。走るしかねえ。あ、これ大丈夫か。よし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 、どっちで。あ、あ、あそこのデカブツがよ、動くことはしねえが。ああ、これ左に行った方がいいか。な、落ちてるな、紙飛行機だ。あ、出た、カシャ。忘れた頃にカシャ。よし、一回通らしておくべ。おいおい、どうなってるこれ。お、はい、はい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 。ん、こっちは、あ、コンテナか。そこは、え、こう、まっすぐ行った方がいいかな。そんな気がするけど、なんかめっちゃキュッ。まっすぐ行けねえ。いやー、頑張れば行けるかもしんねえけど、寄りたくねえな、近寄りたくねえな。カシャだ、取らしとけ。よし、忘れた頃にやってくるぞ、これ。カシャな、ここだったんだ。はい、取りました。こっち抜けれますが、いちいち脅かしてくんのな。あ、こっちだ。はいはいはい、渡って渡って。そろそろお地蔵さんが欲しいところでござる。あ、肛門だ、抜けれる、やった。閉めよう。あ、帰ろう。あ、一体誰が助けてくれたんだろうな。よし、え、一度セーブしとこう。ハルちゃん側だったらワープできます。セーブ完了。一応奥に進んでみましょうか。帰れるかな。これ隣町だぜ。橋、え、びっくりした、気のせいだろう。呼ばれたけど誰か、誰、え、気のせいだろう。なんかいんのか。おい、え、わ、これ逃げんの。もしかしてこっち、いや違う。あ、
うわあ！あぶねえ、あぶねえ、あぶねえ。伸ばしてきてる。いやあ、伸ばしてきてるよ。ああ、ダークマター、やばい、こいつやばい。おお！とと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 。避けれる、避けれる。ほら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 。ぶらぶらぶら。来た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 。そいつが厄介。ああ！よしいいよ。今回かなり商店街側まで来てるんじゃないか？ああ、それ出してくるんでしょ？はい、近場。ガチャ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 。伸ばしてくる、伸ばしてくる。あ？電話鳴ってるけど？誰が出るの？あ、だ、これな、ほんと。え、よし。あ、右行ける、右行ける。あ、公衆電話だ。嘘でしょ？まだ行く、まだ行く、まだ行く。あ、あ、あ、よしよしよし、引き寄せろ引き寄せろ。うわ、危ねえ。どんどん来い。慣れてきたんだよ、こっちらよ。右になしてか、ダークマター来た。で、これ、あ、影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 、よーし。やばい、これ、まずいんじゃねえか。よーし。また鳴ってる、また鳴ってる。これ止めなきゃいけない、誰かが止めなきゃいけない。来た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 。よし、同じ方向に腕が伸びる予定ではある。あー、もうジャッコンジャッコンバッコンバッコン嫌がって。あー、こっちか。よし、もう逃げ切ってくれよ。もう3回目あんのこれ、無理だこれ。バチクソ難しいんですけど。工場地帯抜けろ。バッて出してくる。攻撃方法が変わらないんだったらもうこれは精神と精神の削り合いだ、これも。ちょい、チャッコンチャッコンバッコンバッコンバッコン。よし、次の電話、次の電話でラストだと僕は思いたい。一撃でクリアするしかねえ、一撃でクリアするほかねえ、一撃で頭を頭蓋を砕くしかない。あ、あ、もうこれもうもう、あ、あ、あ、危ない。バーって出してくる。こいつは避ける、こいつは避ける。もうそろそろな、な、なに、なんか光った今。見間違いじゃ、あー、なんか危ない。だ、大ボークでよ、大ボークで、なんか分かんなかったけど。ほら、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 避けろ。あ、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 よかった。なにそのムカデ。あムカ、ちょっとまだあんの？そうでしょ、無理だってもう。あこれさ、もう何、ムカデの走ってたそこの神社に逃げ切るしかないってことだよな。ムカデ頼むよ。ムカデよ、よーし、退けた。ああ、お賽銭入れとこうか。お賽銭。な。危なかった。ポチー。どこ行く、来た、ポチー。なんもないかな。よし、じゃあ行きますよ、ポチのところへと。もうこれセーブさせてくれよマジで。どうにもならんぜもうこっから。これもしかして古い公衆電話だ。お家に電話をかけようって思ったけど壊れていた。なーにー、バカな。あ、お嬢さん、ちょっと待って。よしよし、もうポジあまり遠くへ行かれん。よしよし、ワンちゃん迎えに来てくれたのね。ユイの手紙があった場所へ戻らないと。
私の町へ帰る。うん、帰ろう。ああ、帰ってきた。え、まだ続くのかこれ。入り口だってよ。そろそろ、ん、なんか落ちてる。入り口付近、あ、隣町への入り口。神の切れ端来た。誰かのメモみたい。さよなら、さよなら、さよなら、さよならって書いてある。さよなら、さよなら、さよなら、さよなら。あ、ポチ。そっちか。あ、これな、ここな。はい。あ、石ころ。な、これもうすぐ近くだぜ。よかった、そんな遠くじゃなかったんだね。はい、ポチ。うん、ここだったな。あった。ユイからのお手紙。読んでみよう。春へ。私はどうやらもうダメみたい。多分私は死んでしまってて、幽霊になってしまったのだと思う。私が死んだとしたら、あの山へ行った時、何があったのか思い出すために山へ行ってみます。春、私を探してくれてありがとう。でももういいよ。ありがとう。ごめんね。嘘でしょ？ユイは死んじゃったの？信じられないこと。私には信じられません。だってユイと花火に行った、握った手の温かさも覚えてる。でももしユイが死んでいたのなら、ユイはなんで死んじゃったの？一体いつお化けになったの？お化けでもいい。ユイに会いたいよ。